にジャン君ジャン君です。ジャン君、またなんかお届け物が届きましたけど、どっち先？こっちのとこっちの、うん、じゃあそっちの大きいのにしてみようか。大きいの、ちょっと待ってね、はい、これを取ります。無用天地、天地無用ちょっと待ってね。うなぎの詰め合わせだ。結構ヒッコミ、はい、一旦取り出しましょうか、はい、なんかまたいっぱいいろいろ、あ、かわいい、ありがとうございます。こんなにゃんこのお顔になってるよ、はい、これはおもちゃかな、かわいいよ。ジャン君たちのおもちゃかな。おや？あ、飾るやつ。はい、鳥。ポンちゃん。鳥好き。あ、なんかさ、飾るやつさ、この間もいただいたからさ、なんか、なんか。これはテープだな。うん、マスキングテープ、かわいいやつ。はいはい。こっちが鳥さんで、あ、こっちも鳥さんだ。こっちがフクロウで、こっちがインコさん、オカメインコさんとフクロウさん、両方私の好きなもので、好み通り。あ、これはまたカエルが来た。あ、ニャンコ、はい、次です。なんかすごいです。あ、ニャンコ逃げちゃった。あ、カエルさん、なんか今日、はい、今回カエルさんと鳥さんがいっぱい増えます。こうなってて、これなんか水の上に浮いてる感じ。なんか出た、例のいつももらうかぶり物シリーズの違う子が来るんだけど、あれ、まずは鳥さん、かわいい。なんだろうその鳥さん、なんか、あ、車がついてるから、あ、動くんだ、チョロキューみたいな。あ、白い子もいるよ、これ追っかけるかもしれない、ね、かわいい。こっち電車バトなんだ、ほら、うん、はい、はい、で、こっちは黄色いハトの、あ、ハトカーだって、パトカー、ハトカー、黄色だからあれかな、イエローキャブみたいな。あ、出た、はい、あ、ハトカー2、いつも不機嫌な猫ですが、中があれ、こ、何これ、だからいつも、いつもあの、今までは、うん、これがまず来ました、コアラさん、はい、で、その次にこの黒猫さんのクマさんが来ました、うん、で、今回はこのアザラシの白猫ちゃんになります。はい、うわ、なんかふにゃふにゃしてるけど、触り心地がいい、これ、何それ、猫、あ、それもニャニャなの。あ、これはどういうふうに、こうなるの、ちょっと見えて正体はアザラシ。こうなってて、うん、ね、にゃんこが仰向けで寝てると思ったけどアザラシみたいな感じかな。面白いです。今のはこれかな、これの、あ、そうだね、これのダーッとしてる猫ってことだね、これか、はい、ゴロニャンちゃん、ワンちゃん、ワンちゃん、ワンちゃんは今廊下に勝手に出て泣いています。なんかこんなにいっぱいいろいろガチャガチャしてもらっちゃって、自分の分もあるのかな、ちゃんと、おおおお、むにゅむにゅ、気持ちいいね、それね、むにゅむにゅ、うん、これはね、ハトカーっていうやつシリーズ、うん、で、黄色さんがハトカー、電車バトカー、この白い子がね、よいしょよいしょよいしょ、あ、
こここだよ。動いた。かわいい、面白い。ちゃんとこう、こう、ハトさんが、ほら、前にこう。こうなる。はい。ポンちゃん見て見て、ほら。ポンちゃん。はい、ポンちゃんが遊びそうなやつだよ。カエルさん。ミニオブジェカエルさん。カエルだから。こういう、置いておくやつなんだね。これはあれかな、これに入れる意味で、そういうわけじゃないよね。うんうん、なんか一緒に入ってたんだけど、なんかに使えるって感じかな。あ、そっか、これ。これもだ。猫さんもかわいいよ。これも。にゃお。はい。はい。ちょっとカオリンっぽい子が入ってるよ。カオリンっぽい子かな。よいしょ。直立なの。あそこにあるバンザイしてる子と似てるかも。同じようなシリーズかも。ここか。ここでしょか。あれ。はい、はい、開いた。よいしょ。ミケ、シロ、キジトラ、ハチワレ、ストッチョ。こっち、こっちに先にしようかな。よいしょ。はーい、こっちの袋に入っていたやつを開けまーす。あ、今度はピアノかい。ピアノだ、うん、あのシリーズだね、木の、うん、かわいいな。いろんなのがあるんだね。うん、なんか重たいよ。このうちの近所にはこの袋、何個の袋、こんなにいっぱい種類ないんだよな。面白いのがいっぱい。なんだろう、鳥さん好きが、あ、これこれだ。なるほど。こうだ。こうでした。小物入れだね。鳥さんの小物入れ。このかわいいシリーズの袋がいっぱいあるんだな。開け方が、開けるえ？お？お？はい、猫。お？はい、猫。あ、ちゃんと顔ついてる。うん。ジェン君とくんちゃんだね。おやつが食べられるんですよね。これお手紙のね、このかわいい先生でもらったから後で食べてやります。おー、これなんかいっぱい種類があっていいな、このシリーズ。よいしょ。これもなんか重たいから陶器のやつに。お、なんかジャン君とポンちゃんが急にお皿持ちになった。はい、猫、すごい。はい、ポンちゃん。はい、なんかいっぱいだよ。そして猫、これはポンちゃんとジャン君っていうより私たちが使ってもいい感じなのかな。うん、はい、でもジャン君とポンちゃんが使いたくなってるね。ね、すごい、なんかこれなんと
なんだっけ、鉛筆削りだよ。あ、鉛筆削りになってるの。ランプになってる鉛筆削りだよ。なんかいろんなのがあるんだね。面白いね。これは何だ。え、フクロウさん。フクロウ、なんかフクロウとかさ、鳥さんとか時期っていうことが微妙にバレている。お、これは何だ。何かの足かな。うん、すり鉢。すり鉢のこういうののすり鉢。置物のね、すりをさ、なんかするやつ。いや、これかな。実際使うものではなくて、こういうののシリーズじゃない、なんか。まあ、うん。で、まだいっぱいあったりするんです。なんだかいっぱい入っています。あ、よかったね。はい、おやつ。大好きなやつ、これとこれね。ジャン君もポンちゃんも大好きです。あ、こっちは人間用だな。すっぽんパイえ、そんなのある。すっぽん食べたことないんだけど、はい、夏だから、熱中症の時用のやつ。あ、これは、このやつ2つ入ってる。1人1個入ってるよ。すごい。ワンちゃんとポンちゃんのやつよかったね。お皿を洗ってきて、これ、お、クロケンの好きなコーヒーさんが。はい、ありがとう。なんかいろんなものをいっぱい。うん、おいしそう。お豆のお菓子だよ。コメダの豆菓子だって。コメダコーヒー、こんなのもある。行ったことない。そうだね、まだ行ってないです。未だに行ったことない私たち。なんてこったい。なに、ポンちゃん。ポンちゃんはだんだん大きな声で泣くようになってきてる。ポンちゃん、ポン。あ、箱が。ポンちゃん来てごらん。君のためのものもあるよ。そうだよ、ポンちゃんの好きなやつだよ。これ箱かわいいんだけど。そういうことだよね。こう、こうで、こう。はい。で、これを取るとこんな風になってます。はい。箱も、お、わお。お、かわいい。かわいい、うなぎの、はい、初めて見た。詰め合わせ。うなぎパイじゃないお菓子、初めて見た。へー。あ、これはミニの。あ、ちょっと割れてしまいました。大丈夫です。こっちに。あ、そ、なんか、あ、でも、形が、なんかね。あ、ナッツと蜂蜜入りだって。で、普通のやつとはちょっと味が違うのか。かわいいね、入れ物。なんかかわいい。はい、これで、あ、うん、これもちょっと忘れてた。ちょっと折れそうになっちゃったけど、ね、大丈夫。短く使ったりします。はい、どうも。ありがとうございました。いいものをたくさんありがとうございました。いっぱいいっぱい、どうしよう。いつもありがとうございます。はい、それで必ずいい動画を作ってお返しします。ちゃんと。ということで最近になっていて、ごめんね。本当、うち何もできなくてごめんね。頑張ります。そして、実は、別便で、また違うものが届いておりました。別便が届きました、よいしょ。追伸みたいな感じで。あ、かわいい、かわいい。これがまたね。これは何、何するもの。ちょっと重い。尻尾を折り曲げてフックに。へえ。ああ、そういうこと。これインテリアマグネットフックインコ。あ、なるほど。ペタってつけて、ここをクッてやると鍵とかがかけられるんだって。へえ。ポンちゃん、にゃお、かわいい。部屋中がインコだらけになってきました。インコとにゃんこと、うん、あら、かわいい。これは、うん、あ、マスク入れだ。あ、はいはい、かわいい。え、いっぱい入ってるよ。もしかして3つあるからお母さんと3つってことかな。3 人、ね、3人分ってことかな。ありがとうございます。ありがとうございます。かわいい、これかわいい。いろんなところに吊るしてアクセントにオーナメント。
そうだね、鳥さんのオーナメント、猫好きと鳥好きが一緒っていうのがバレたね。クリスマスに飾ってねって書いてある。あ、そっちはあれかな、チェシャ猫だから、ペーパーフラッグモビール、はい、これがクリスマス用ってことですね。あ、そうだね、半年後ですけどね飾らせていただきます。これはペーパーフラッグモビール、豪華お土産の山だよこれ。そうだよ、なんかそう、うちどうしよう、こんなにいただいてていいんでしょうか、はい、ね、恩ばっかり受けてますが、やばいです、もう一度言います、いい動画作りますありがとう、ありがとうございます。いい、うん、はい、バンちゃん、やっと開けてくれたの、はい、って感じ入りたくて泣いてたの、閉まってたっけ、うん、閉まってないよ、呼んでたんでしょ、多分ね、あんた呼んだら来てくれるんでしょって、うん、はいはい迎えに来て欲しかったのね、ポンちゃんね、甘えん坊さんになったね、ポンポンさん、ポンさんの美味しいやつも叩いたよ、ポンちゃんすごいね、そこ好き、うんうんうん、いいね、なんかこういうクシュクシュってなってるのがいいな、そうだね、いっぱいあっていいね、ポンちゃん、ポンちゃんの好きなおやつも叩いたよ、よかったね、ポンちゃん、うん、ポンちゃん、ポンちゃん、ポンちゃん、どうだっけ、ポンちゃん、ポンちゃん、ほらほらほら、見て見て、ポンちゃん、ポンちゃん、いくよ、おぉポンちゃん、どう、はぁ、面白いね、ポンちゃん、じゃあダブルで見てなかった、ポンちゃん、こっち向いて、こっち、どうどう、おかわいいポンちゃん、お、遊んだ遊んだ、お、ポンちゃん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 、面白いね、ポンちゃん、ポンちゃん、優しくしたね、はい、遊んでねー、いくよ、じゃあよくあくびするね。あれ、ジャンクいなくなっちゃったよ。ポンちゃん。はい、二人とも。こんなとこに行っちゃう。はい、ジャン君、ジャン君、暗すぎてピントが合いにくいですよ、ピント不安定です